プロレス王子の水本です。さあ前回に続きもう3回目だから4回目になりますが、前回もまた意外性があってすごかったですけどね。あの店主さん、もう職人歴50年で開業40年近くやっていても、もう7、8年前だかに単管管をやった、ちょっと退去した関係もあって、あと数年でお店閉めるかもしれない、でもねもう職人らしく、それでも2020年6月現在もなんと八丁寿司さんの営業確認ができました。なのでこのまままだまだ自分が次名古屋に行くときまで続けていてくれたら嬉しいですね。さあそんな八丁寿司さん、いよいよお寿司が出てきて、で、あうんの呼吸で奥さんがランチの定食を出してくれるじゃないですか。そしてそのお寿司をね食べながら、今回はですね、なんとね約40年やってきてるわけじゃないですか、あの八丁寿司さん。じゃあその40年やってこれただけの、やっぱね、人とはね何かっていうね、人としての通るべきその筋っていうものをね、皆さんにお届けし、あの店主である藤原さんが教えてくれることになりました。さすがはね40年間やってこれてるだけにね、職人の店からその何十年も続くね、今では老舗っていうね、老舗っていう名がつくほどのねお店へと変わったあの男の生き様は、とてつもない筋を持っていたんだということをね、皆様にお届けすることができます。その今回はね、筋というもの、人とはどうあるべきなのか、人とはどう本来通るべき道なのかというね、その筋というものをあの職人、あの藤原店主に教えてもらおうじゃありませんか。これがランチのお寿司ね。へえ、美味しそう。お母さんお寿司出たでね。ねえ、いやもっと早くここのお寿司屋来てね、えもっとマスターと話して一緒になんか新山とか行きたかったです。いつも自分一人で行ってたことが多かったんでそうですよね、うん、もうなくなっちゃったらどうしようもないけどね。すいません、お待たせしました。あうんの呼吸ですね。だいたい一緒に出しちゃうんだけど、まあそりゃそうですよね、うん、だいたいそうですよねお寿司がね、こういうふうなね、うわこれね、1600円で安いと思う。安いですよ、ね、これで1600円。超うまそうなんですけど、これ美味しいよ。穴子、ね、これ穴子、イクラ、うん、で、このこれ白子で、ホタテ、イカ、はい、あ、じゃあいただきます。
やっぱりね、高いお寿司屋さんだけにね、すごい口の中とろけるもん。全然違うね。口の中でとろけました。ありがとうございます。いやいやいや、ここはネギトロとかもあるのか。ありますよ。ネギトロでもあのテンプル寿司でいうネギトロとは違うけどね。うちらの本物のネギトロだね。あ、そうなんですか。だから、プルプルのやつはみんな、あの、あれで、冷凍にしてこう やるやつだから、うん、全然違うから。こちらは本物のトロをきちっと切って、こうやって叩いて、合わせてね、やるから。本物の寿司屋ですね。とりあえず。とりあえずじゃなくて、本物っすよ。いや、実際、皆さん知る、勘違いしてさ、ネギトロって、ああいう回転寿司なんかをこう中空間でグーッと出してやるんだけど、うん、冷凍になって全部もう混ぜ物ですからね。そういう意味では、うん、食べてて分かるんですよ、うん、だからもうそれとは別物。じゃあもうあれですね、あのもう回転寿司なんかいけないですよね。いやー、だからうちのお客さんと回転寿司のお客さんと客の層が違うから、うん、でもまあ、回転寿司で食べられたけど、すごいお客さんでも、まあ、あるけど、ほんと少ない。じゃあ、マスターはどうですか。やっぱりいけないですよね、もう回転寿司って。ない、一回あるけどない。美味しいと思わないですよね。無理。いや、だからあれはあれで、ビール飲みに行ったら、それだけだね。うん、しょうがないね。今はだいぶ良くなったという話だよね。普通の寿司屋さんがみんなやめてるからね、考えてみりゃ。愛の貧乏とかでも結構寿司屋さんとかいっぱいやってるからみんな潰れてますもん。そうだよね。え、変な話、愛の貧乏に達人として出ませんかとかそういう話も来たことないですか。ないね。あ、そういうのないですか。うまい。今もやってるんじゃないところ、あれも昔はね、貧乏大作戦でやっとったけどね。なあ、これは98年から2002年まで4年間で、2003年、2004年、2006年とか1回限りの放送を1回やってるんですよ。で、最後に2010年やったんですよ。もう無理に内容で参加してたんですよ。あれから10年経ってまだやってるみたいな。そう、やってます。あれからすぐやめられたのかな、2年ぐらい。うん、行きたかったっすね。行ってないの？行ってないですよ。だから行ってないですよ、僕。あ、本当？そうっすよ。ずっと新山ばっかだったんで。あ、そうなんだ。はい。今見えるんじゃないかな。誰がですか？うん、ね、ナルテさん？うん、え、地流にいるんですか？確か地流だよね。あれは違う。あれはない。シリウムいるんだ。レモン塩だってそのまま召し上がって。え、イカはそのまま醤油つけんで。そうなんですか。はい、他は醤油つけてもいいですか。はい、醤油って醤油つけんでもこれとこれとこれはいいっていい。醤油つけるのはまあホタテぐらいかな。いくらもほとんどつけんでいい。他は醤油ちょっと入れてあげて。西尾のその親子丼屋はあれだったんですよ、結構良かったんですよ。だけどなんで潰れちゃったかっていうと、アルバイトの人を雇ったら、アルバイトの人が1日3万ぐらい猫ババして泥棒したんですって。ひでえなこれ、うん、で、クビにして違うアルバイトの人を使ったら、今度はね、計算ができなくてお釣りを多く渡したり少なく受け取ったりしたんですって。そうだ、そういうミスがあって、でまあちょっといろいろあってこう大変だわ。そうとかいろいろそういう問題聞きましたね。
でほら僕は当時プロレスの追っかけしてたんだけど、はい、今はやっぱプロレスラーになって、うん、日本全国試合で行くもんで、はい、だからそれでほらその番組でやったお店をやっぱ行ってるんですよ。 あの番組好きだったから、はいはいはい、うん、でもほとんど潰れてますね。まあもともとなんでそうなったかちょっとやっぱそれなりの理由がある、ね、貧乏神があるって、はいはいはい、だからそのクロバテなんて愛の貧乏ではあれですよ、そのクロバテって名寄亭さんが修行行った場所、あそこなんて愛の貧乏で6回も7回も出てますからね。すごいね、うん、でもあそこで教えた人みんなあれですよ、もう潰れてますもん。名寄亭さんが多分一番まともだったんじゃないかって言ってますね。あ、そう、だってそれ以外の人なんて言ったらもうアル中でなんかとかなんかそういういろんな人でなんかほら50万ぐらい負担してあげてるのに結局50万ぐらい騙し取られたとかもうそういう話ばっかり、うん、考え方が悪いわ、うん、でほらあの何その修行で習ったあれが忘れちゃったから一、うん、回目に持っててまだ下ったね。ごめんなさい、基本的なもんが悪すぎる、うん、やっぱ人間の信用だとか、うん、そういう人をこう騙しちゃいかんとかそういう基本的な部分が抜けてると、うん、何やってもダメダメだね。やっぱ基本、やっぱ基本ってやっぱいいこうやっぱ筋があってその筋から外れたらやっぱダメだわ、うんうん、ある程度の枝葉はあっても絶対に信仰心がしっかりしてないと、うん、店やってもほらふらふらしてたらあできんだろうね。まあね、うん、辛抱できんようなもんが、うん、何やっても無理。名寄亭さんはどうです？だからそういう意味では結構やってたんじゃないかな娘さんと、うん、でもほらあの人たちもやっぱそのほらねお父さんのその退職金を2500だからそれは、まあうん、これ私に言わすとおかしいんだけどね、うん、そうなんですよね。それはそれでよしとしても、うん、まあ商売に考えすぎですね商売、うん、それで変な話ね、まあ、言ったと思うんですけど他のお客さんでもどういうふうに言ってました？あんまりよくは言ってなかったですか？だから行く人は行くあの結構常連さんがおったんじゃないのかな、うん、それでいいっていう。ここにお値段も安かったしね。ここに来るお客さんで名寄亭に行ったお客さんっているだから名寄亭さんで一杯飲もうかと思って行ってもそれのつまみがなかった、要するに定食的な部分もあっても、うん、そのなかったね、そういうのもあっても口取り関係がなかったとか、あ、つまみとか少ないものがないとかね。だからそれだけならいいんだけど、うん、だから全部、ね、もう本当の居酒屋さんっていう感覚じゃなかったから、うん、難しいところあるよね。あ、じゃあ新山もやっぱそうですよね、ちゃんこがメインだから、うん、そうそうそう、それだけしかね、うん、どっちかというとそういう部分でこう限られるのかな、うんうん、やっぱちゃんこだけだと夏場なんか本当困るもんね。夏場本当そう、うんうん、やっぱこうちょっといろんな練り物でもこれから違うちょっと煮物でも何でも一通りないと俺はなかなかお客さんってわがままだから、うんうん、ここでプリンスニュース。さあ皆さん、八丁寿司の YouTube 楽しんでいただけてますでしょうか？八丁寿司のある場所は愛知県、愛知県といえば名古屋ですよね。そうなんですよ、名古屋といえばその愛の貧乏脱出大作戦のその出演店のことだけではなくて、プロレスラーである私は過去に名古屋には何度も試合をしに行ったことがありますね。なのでその過去に私が出場した名古屋大会の模様もその試合の映像ですよ、近々こちらの YouTube でお届けしていきたいと思っております。さあ皆さん、お楽しみにしていた方もいるかと思います。なのでぜひ過去の私の名古屋大会の試合の模様もぜひ楽しんでいただけたらと思います。それではどうぞ皆さん、この後も東刈谷にありますあの名店八丁寿司の YouTube をお楽しみください。やっぱりね、その新安城のちゃんこ屋さんもやっぱその常連客がいるからやっぱ、うん、あれだけどとは言ってますけど、やっぱあそこもね、やっぱここと同じようにね、
やっぱそのテレビはお断りするらしいですね一切そういうお店が多いんじゃないかね、うん、だってやっぱ常連客に迷惑かかっちゃうから、まあ、そういうのもあるでしょうね、うん、そこも元相撲取りの人がやってるんですよ、うん、相撲取りならちゃんとね、そう結構これやれると思うんだけど、でその元相撲取りマスターと奥さんの2人でやってます、うん、ちゃんこあずまえって言ってその佐久の小学校の目の前でやってるんですけど、でその人はいつ頃からやってるの、あずまや自体はずっとあったんですけど、そのなんか相撲のなんかその講演会の人がやってて、その人が辞めた時になんていうの、その人が辞めてから後を引き継いだんですって。要はね、名古屋場所あるじゃないですか、あれをその今のマスターが手伝いに来たんですって、うん、名古屋場所で名古屋に行った時に手伝ってて、ほんでじゃあ俺ほらもうこの店辞めるから次じゃあ経営権売ってあげるからよかったらお前ここで商売やれって言って、うん、あ、そういうことだね。そう、今、うん、やってるんですよ。全く他人ですけどでも今のマスターの方が常連客は多いって言いますね、お客は、うん、やっぱ俺やっぱ真面目に、うん、愛知県をしとるじゃない。そうだからね、新山のことはねあんまりよく言わないですね、正直。だからほら新山の人はほら2008年のリーマンショックのこととか、そういうこととかやっぱちょっとね口にすることが多かったんですよ、お客が減ったとか。でもすぐ近くじゃないですか、新安堂って。だけど向こうは全然その影響を受けなかったらしいんですよ。うん、でもやっぱうちらで一番商売的に嫌だなっていうのは飲酒運転ね、ああいうことが一番やっぱ、まあ、まあうちらカウンターのあれだから特にそれは言えるんだけどね。そういうのはやっぱあったよな。あ、でも、ね、そんなこと言えばキリがないから、どんな商売でもいい時もあれ悪い時もあるから、みんな苦労するだけだよ商売は、ね、そんないい時ばっかりじゃないしね。はい、皆さん、八丁寿司のあの大将からね、大変貴重なことを学びましたね。人間にはね、そのね、最低限こういうことはやっちゃいけない、ああいうことはやっちゃいけないっていうね、筋があるわけだから。だからそれを外したら、どんなにいいものがあっても、どんなにいい能力が持っていても、どんなにいい技術があっても、何やってもダメだ。その人としてどうあるべきかとか、その筋という人として本来どう通っていくべきなのかっていうね、その大切な筋っていうものをね学ばせてもらいました。そしてもう一つはやっぱり根室亭さんも新山もまあそうだったかもしれませんけどもね、どうしてもじゃあ一杯飲もうかなって思った時に、その口取り、いわゆるおつまみとなるねメニューがなかった。だからまあその辺もそうだろうね、まあそこ場所が東刈谷っていうのもありますからね。それは例えば愛知県でも名古屋とかね、ああいう栄とか見たく都心部だったり繁華街だったりすればいいんですけど、やっぱ東刈谷とかだとね、地方だとやっぱ住宅地でやっぱ人口も限られてきますのでね、やっぱその辺のやっぱお客さんターゲットだと言ってましたよね、あの八丁寿司の店主も。お客様はやっぱわがままだから、だからねやっぱりその食事をしたい、ね、例えば八丁寿司ならお寿司を食べたいとか、まあ名寄亭さんだったら、まあ、あの黒羽亭で習ったねあのマグロ料理が食べたいとか、まあその定食が食べたいっていうのもまあ分かるし、新山ならもうそのちゃんこが食べたいとかっていうのも分かるんだけど、でもやっぱお客さんはどうしてもわがままなので、やっぱりまあビール飲んでちょっとつまみ程度つまんでまあ帰りたいっていう人も中にはいる。だからいろんな幅広いお客さんをちゃんとターゲットにできないと、やっぱり商売ってあの辺だと厳しいんじゃないかなっていうのを、やっぱその商売のコツっていうのをね、あの藤原大将は、八丁寿司のねあの店主さん藤原大将がね教えてくださいました。やっぱりね、伊達にね50年
職人歴50年、そして伊達に40年間商売やってきただけじゃないなって。本当にね、あの大将のね、その凄さがね、日に日に私にも皆様にも伝わってきました。はい、はい、いきまーす、はい、いいかな OK、 下手くそだってさ。いやいやいや、そして次回は来ましたね。あらだって何も分かりますけどね、お店あと2年で辞めるとか言わないでください。もう寂しくなっちゃいますよ僕。そんなもんですよ。僕が今度名古屋来たら、まあね、だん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 やれなくなっちゃうね。まあね、僕のお父さんもね、やっぱほら癌で大腸じゃない、膵臓から始まって最後もう全身転移してね、もう余命何ヶ月って言われて亡くなったんですけど、僕実家八百屋だったもんで、それまではうちのお父さんって一回もでかい病気小さい病気したことなかったんですよ。それがやっぱある人ついてきちゃったんですよね。だからある程度50過ぎたぐらいから定期的に検査しておいた方がいいよね。だいたい50前後ぐらいから一番そうになりやすいからね。うちのお父さんは亡くなる半年ぐらい、7ヶ月ぐらい前に、そう言ったらもう本当に保険だよね、そういう意味では、うん、マスターは初期がんだったんですね。胆管、うん、ってどんな肝臓と胆の大丈夫だったの。うん、だからもう6年、7年だったな。そのうち一つできりゃ、うん、まあ、卵焼きでもだけど、卵が裂けれるとか、うん、ね、いろいろな寿司屋さんやるには全部あるんだけど、ね基本だから、いいの悪いのって、それができて当たり前だから。これが一つの流れさ、もう本当に、もう寿司屋じゃないから。ないね。今できないやつが多いんですね。だから修行してないから。うん、まずうちらが、中国の時からな、俺は高校喧嘩で辞めちゃったから。で、出前から、しっかりやってきたから。おかしいんだわ、ね、そういうことやらんで、いきなり寿司のカウンターに入るとか、いきなり魚扱うなんて、とてもとても職人とは言えんの。いやいや、そういう下積みやってくると、で人のやってることを見ると、これがどういうふうに動くって、まあ、やっぱ春夏秋冬と季節があるじゃないですか、それによって全部同じものでもやり方が違うし、味付けも違うし、まあ難しいよね。